太古の神様が適当に作りすぎた生物、最近ネットをざわつかせている絶滅した古代魚がいるらしい。それがこいつ、約4億5000万年前に生きていた人類の大先輩なんだけど、今は絶滅しているから何を言ってもいいと思ってるネット民たちによって、情けなすぎるとか、こいつの人生じゃなくてよかったとか、アホ顔で草とか、いろいろ豪華し言われてしまっている。まあ確かに幼稚園生が粘土で作ったような生物なんだけど、それ以上言うといくら心の優しい酒場ミスパス先輩でも打ち切れてまうぞ。確かに魚なのに胸びれがないからうまく泳げないし、顎がないから口が閉じなくて開いた口に入ったプランクトンを食べるしかないんだけど、体は甲羅に覆われていて防御力はあるんだぞ。他にはもうあまり長所はないけど、とりあえずあんまり舐めんなよって多分天目から言っています。この体のフォルムが可愛いけど、さすがにもう少し生きやすい生物にしてやってくれよ神様って思う人はグッドボタン。動物図鑑。